綾瀬はるかデザイン、ルキアヤセ登場。成功。誰かが決めた女性らしさよりもあなたの好きをもっと楽しめるように、綾瀬はるかデザイン、25年目の特別なルキア、ルキアヤセ登場。成功。すごい上品で、すごいこう、なんだろう、気分が上がりますね、つけてると。このブルーサファイア、あと秒針の先にルキアの L がついてたりとか、針の色とか微妙ですけど、そういうところの色のまとまりとかを結構こだわりました。シンプルで、なんかこう一点ブルーサファイアの色が引き立つように、割と全体的にシンプルなものを目指しました。お出かけの時とか記念日とか、そういう時はもちろんですけど、普段生活する中で身につけてもらえたらいいなと思ってます。なんかやっぱりこういうちょっといい時計をつけると、なんだろう、ここに近づきたいっていうか、自分自身もこうより大人になりたいなって思えるし、つけてることで気分も上がるし、こう身が引き締まる思いっていうか、そういう感じなので、普段にもつけていただけたらいいなと思ってます。25万円のもので、ここのつけ替えベルトがあと3つつきます。なので気分でとかファッションに合わせてここのベルトを変えていただいて楽しめるっていうこともあるので、そうですね、こういろいろ楽しみたい方、そしてちょっとこういうゴージャスな感じを求められる方は、こちらがいいかなと思います。シルバーの方はベルトが一つになりますが、黒でとてもシンプルなもので、デザインもシンプルなので、ちょっとスタイリッシュな感じかなと、なんか知的なこうかっこいい女性とか似合うんじゃないかなと思います。ベリーゴールドは、ベルトが一つ、こちらのエンジっていうんですかね、になりますね。ちょっと先ほどのシルバーに比べると女性らしい感じですかね。なんか割と活発で元気な方に似合うかなと思います。でちょっと最もこだわった点の一つに、この25万円の方なんですけど、このベルトの色とか素材っていうのが本当に何百通りとある中で、ものすごい絞って厳選してすごい時間かけて選びました。なので本当に全く違うものなので、用途に合わせて変えていただけるんで、とっても楽しめるかなと思ってます。本当に時計作りにいろんな部署の方が関わられていて、職人さんたちが、で一つが変われば印象が全く違うものになっていくので、その文字盤だったり針だったりっていう一個一個によって全然顔が変わってくるので、それを選んでいく、どういう時計が作りたいかっていうのを選んでいく作業が、本当に皆さんがどれだけ計算されてイメージを持って望まれていたのかなっていうのをすごい実感して、そういうところが難しさでもあるんですけど、逆にこうできた時のね、感動が、あ、こんなちょっとのことでこんなに変わるんだってこともいろいろ感じれて勉強になりました。自分がちょっとこうイメージを伝えたことがやっぱり形になってできた時っていうのが、やっぱイメージしてるものと実際のものを、出来上がったものを見るっていうのはやっぱりそれもちょっと違っていて、
でちょっとこうしたいですって言ったのが変えたらさらに良くなったりとか、思っている以上のものが出来上がったりとかした時はやっぱ楽しかったですね、はい、あと細かい作業で職人さんがやられているのを見るのもすごい楽しかったです。まあ、ラッキーセブンっていう言葉もあるように七時のとこにつけることで、まあ、ハッピーっていうことと、あとこの石が自分に近いことでちょっとこうお守りみたいなものになったらいいなっていう思いを込めてます。いろんなことに対応する、対処する能力がある、能力を、まあ、培ってきている人ですね。まあでもやっぱりこう経験の中で日々こういろんなことが起きることのことに対してなるべく前向きに対応したり、こうそういうふうに自分も持っていけたらいいなと思いますね。そういう女性に憧れます。早起きしてます。あと朝日を浴びるっていうのをやってます早い時は4時とかに起きて、まだ朝日出て6時ぐらいからしか出てこないんですけど、でもそこで深呼吸してジャンプするっていうなんかっていうのをちょっと、はい、コロナ中だったりもあってやってました。掃除したりとか床拭きしてみたり、はい、しました。9時ぐらいには寝る、はい、早く寝て早く起きるって。お休みの日とかお昼近く寝ることとか普通にあったんですけど、朝の時間がどれだけ大事かってことに気づいて、なんかよく昔はね、結構早起きしてる人は朝の時間がすごく貴重で、ここにいろんなことができるいい時間だっていうのは聞いてたんですけど、それを今実感してます。いろんなことが朝できるなと思って、まあ、何でもね、掃除したりご飯の準備したり、あとこう自分が今勉強したいことを勉強できたり、なんかゆったりした、あ、まだ8時かみたいなあ、まだ10時かみたいな、すごい余裕がある行動ができますね。ルキア25周年ということで、今回本当に自信作の時計が出来上がりました。それぞれとってもなんだ、ちょっとずつ違うけど、つけると本当になんか元気になれたり気持ちが上がったり、なんかこうここに近づきたいなと思えるような、そういうちょっと本当に凛としたかっこいい時計になってます。皆さんよかったらぜひ手に取ってみてください。